金曜日のナイトゲームにようこそ。神宮球場へ皆さんこんばんは。ソウルスタジアムにてバトル中です。My name is Matthew. Welcome to the Jingle Stadium. 国立競技場でのね、試合から白への花火が今打ち上がってますのでちょっと見ましょうか。綺麗ですね。さあサッカーの試合がね行われています。リードを奪われてますスワローズですけども、まだまだね、ここからチャンスを作ってね、得点していきましょう。ちょっと肌寒くなってきましたけども、後半みんなの応援で集まっていきましょう。後半も応援よろしくお願いします。さあそれでは皆さんご注目、つば九郎の空中くるりんぱタイム。さあ行きますよ。花火も終わったところなので、今度はつば九郎の空中くるりんぱで盛り上がっていきましょう。さあ応援の皆さん、いいリズムをお願いします。さあこのドラムの、リズムに合わせて手拍子、もっともっと、さあドラムファンの皆さんも好きな方と一緒に手拍子お願いします。ありがとうございます。向こうのせい関係何もないから、一応どういう感じかリプレイ検証しましょう。いい感じで上がったんですけど、ちょっと風に煽られたか。左の手はに直撃。大丈夫でしょうか、つば九郎。ナイスチャレンジでした。皆さん
いい手拍子を作っていただきまして、いいリズムを作っていただきまして、ありがとうございました。以上、つば九郎空中くるりんぱタイムでした。ゆうちゃんのチャンネル登録絶対してね。